い、どうもみなさん、どうも。それで今回ですね、皆さん、なんと、ついにね、チャプター5シーズン3がね、来たということで、今回もですね、なんと、全機対応で見やすい赤画を紹介しようかなと思います。それでは本編やっていきましょう。レッツゴー。まずはですね、パフォーマンスモードと、モバイルですね。こちらの2個の機種で、見やすい刺激をね、ちょっと紹介しようかなと思います。まずこのマップね、下半分変わりまして、この水のところもね、なんと浅くなっちゃいましたと。いわゆるこんな感じで歩けると。で、なんかタンクもね、こんな感じでめちゃめちゃあるんだよね、ここに。なので、もう今回はこの前のシーズンよりかは、ここが強化されちゃいましたという感じですね。でもコンバートショットガンも来てると。いいね。ジャンパーがね、なくなっちゃったんだよね、この。もともとこの辺にあったんですけど。で、今シーズンなんと、これですね。はい。まあなんか一時期チャプター4にもあった気がするんですけど、このスラープのやつ、あれみたいなものが、なんとね、出てきましたと。この植物として。なので、これは普通にシールドとかをね、回復してくれると。あと、これね。これは移動系。まあ、ジャンパーは今回ないけど。これで移動できますと。はい。なので、めちゃめちゃ移動がね、今回は楽だと思います。これですね。これはね、早くなるんだよね。こんな感じで。そう、これも移動がめっちゃ楽になる。で、これは何かというと、車用のやつだね。で、車を用意しないといけない。そう、車をね、なんか強化できるんだよね。感じのことがなんとできちゃいます、今回は。OK。ねえ、ボットとかもいまして、メダルがね、3箇所かなありますと。あと、これや。このゴリラのやつ。これね、やばいんだよね。ほほほ、ちょっと待って。っていう感じで、このニトロフィステっていう武器がね、やばいんだよね。多分移動系としても使えるし、対面中とかもね、使えますと。ということで、今シーズンは多分これがね、メインになってくるんじゃないかなと思います。はい、危ねー。で、今回またね、ゲットキーパーもありまして、サンダーバーストもあると。で、これね、ニトロスプラッシュ、これも今シーズン結構やばいんだよね。はい、こんな感じでタックルできるんですよ、ダッシュすると。でこういうレンガとかもね、多分、できるのかな。あ、斜めってるやつはできないらしい。こんな感じでね、表面が丸くなってないやつはね、破壊できますと。こんな感じで。あ、レンガも破壊できるのか、一応。っていう感じで、結構ヤバめなね、ポーションですね、これは。この武器と、このポーション組み合わせればね、マジで最強になります。で、これも上がって、もうこれで上がっちゃう。お、これでもうワンボックス入れちゃうからね。普通にワンボックス中に入りたいっていうのが得意な方はね、めちゃめちゃ今シーズンいいと思います。マジでやばい。そういうシーズンになっちゃった。まあ、多分修正されちゃうと思うんですけど、しかもこれね、ダッシュジャンプの時がね、結構飛ぶんだよね、距離。こんな感じで。やばいよ。で、これとこれを組み合わせると、まあまあ飛ぶんだよね、遠くまで。どこだ？なんかどこにいる。オッケー。あと、ヌカコーラ。これもね、まあ、シールドがね、徐々に回復してきます、これは。まあ、今回はシールドマックスだから、あんまり違いがわかんないですけど、徐々にシールドを回復していくと。はい。めちゃめちゃ強い。じゃあ、これ使っていきますか、試しに。これ相手が建築してきたら。これで、はい。こんな感じでね、タックルできちゃうんだよね。あと、これね。アイアンウォーリアー。これはね、なんと弾がね、ミサイルなんだよね、ロケットの弾ということで。こんな感じで爆破させますと。鉄は破壊できないか。まあ、木とかだったらね、全然普通にね、破壊できますと。あとこれだね、ところどころこれ置いてあるんですよね、さっきのニトロのやつですね。これ浴びるとこのシールドの上にマグマみたいなのが表示されて、なんとですね、これ水の上がなんと歩けるんですよね、こんな感じで。で、効果が切れると、こんな感じで沈むと。そういう性能があります。タッ
ックルが一番ね、ぶっ壊れです。これはこうやってねアッパーして、でこんな感じでコンボ技的なね感じでいけます。相手の建築も破壊できるからね、マジでぶっ壊れ。はい、ということで、まあ、そろそろね刺激学ちょっと紹介していきますか。こんな感じです。はい、めっちゃ見やすいよね。でこの刺激学が1型に近くの強度が5の明るさ 130% ですね。これがねマジでめちゃめちゃ見やすかったですね。はい、ぜひ皆さんも試してみてください。パフォーマンスモードとモバイルの方は。でやってはいけない刺激学の設定があって、こちらですね。はい、やばいでしょこれは、見づらいねでこの刺激学は何なのかと言いますと、3型に近くの強度10ですね。ちなみに強度5にすると、強度5も見づらいんですよ。なので3型に近くはね、今シーズンちょっと見づらいかなっていうね、個人的なあれなんですけど、誰がどう見てもね、さっきよりかは全然見づらいと。まあ、さっきのね、1型に近くの強度5よりもね、めっちゃ見づらいと。なので、1型に近くの強度5とかにしてみると、はい。まあ、さっきよりかは全然見やすくなったと。こんな感じで。だいぶ見やすくなったね、これは。やばいでしょさっきよりも。なので、1型認識の強度5がね、めちゃめちゃ個人的にはおすすめです。めっちゃ見やすい。しかもアンチのこの区切り目もね、わかるんで、これは普通にこの刺激はいいですね。おほほ!やばすぎる。これはもう最強です。このスプラッシュは。もう持って損ない。あー死んだあーやばすぎるこの武器。残り何、おお、やばいっていう感じで、逃げることもできると万能アイテムやねこれは。入って、あー次はですね、この DirectX11 にして、PlayStation 4、PlayStation 5、Switch ですね。それらの機種限定の見やすい刺激学をちょっと紹介しようかなと思います。はい、ということで、刺激学設定来ましたね。この設定ですね。はい。マジで見やすいでしょ、これ。この設定はちなみに何なのかと。3型に近くの強度1ですね。これ、めちゃめちゃ見やすかったっす。で、なんでこれ強度1なのかというと、まあ、ちょうど良かったからですね。強度1の方が。これ、マジで見やすいよ。何これやばい。めっちゃ見やすい。パフォーマンスモードのよりも見やすいじゃん。で、ダメな設定いきます。はい。ダメな設定。1型に近くの強度5にしてみると。これやってみると、ちょっと見づらくなっちゃうんだよね。こっちの方が。こんな感じで。なので、3型に近く強度5。ちなみにアンチ外だと、こんな感じです。アンチ外もちょっと見やすい感じ。ですね。で、アンチ内から見ると、いやー、見やすすぎる。遠くまでめっちゃ見えるじゃん。これ普通に見やすいんでね、夜とかも、ぜひ試してみてはいいんじゃないかなと思います。ということで、今回はチャプター5シーズン3の見やすい刺激を紹介していきましたということで、この動画が少しでもよかったら、高評価とチャンネル登録お願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ!